はいどうも、ヨガチプニに今回もやっていきます。サーカスカットの課金攻略、一応ね、今回はサバカの方ね、特攻が2体いるので、これね、7だけやっちゃいたいかなと思います。ちょっと元気力足りないんで10までいけないと思うので、6でね1個使っちゃったんですけど、21個ねありますね。やっていきたいと思います。21個あれば10までいけるのかな。一応ねトリプルアタックをお見せして、レベル7倒すとね、なんだっけ、あのこの辺刻んでいこう。レベル7倒すとコイン回せるので、最後ねコイン回したいと思います。ちょチャレンジっすか。この辺って結構失敗談あるんだな。これは OK だけど、さあここから特攻。まあ、火力技レベル4こんなもんかな。レベルは50だしな、ね、ちょっと3赤の火力をお見せしたいと思いますね。意外に得点高いな。さあこいつもか、こいつは中特攻だね。これも技レベル4のレベル50、まあ6万ぐらいか火力は。お疲れ様ずら。ちょっと元気ドリンク足りないねこれだとね。はい、じゃあちょっとメインアカウントの方お見せしましょう。はい、これメインアカウントで、このアカウント特攻なしで26個ですね。16個ドロップ、17個、18個、28個いい感じですね。じゃあちょっとこのアカウントはね、このアカウントは特攻ないのでフリチーメンバーですね。あ、セーフ。まあこんなぐらいかな。さあミッション来ました。大成功。これで1万ぐらいいくといいんだよね。さあチャレンジしてみようかな。してみましょうか。うりゃ、いいね。チャレンジした代償そんなに、しない方がいいね。そんなに大ダメージじゃない。まあ、これかなりマックスですね。はい。特攻なしでも。まあ、3万近くって感じ？いいね。はい、じゃあちょっと2番目のアカウントいきましょう。はい、これ2番目のアカウントで5回で21個ですね。まあでもね、なんか落ちた気がした。1個だけか。まあいいじゃん、それでもね22個いいね。いきましょう。で、このアカウントは特攻が三ツ矢と高志がいいのかな。あ、めんどくせえ。さあ
ミッション来てほしいな。すごいのこれ。あ、来なかった。ミッションも来てない。とするとこれは一応大特攻なんですけど、大した火力じゃない。まあ3万ぐらいか。はい、そしたらね、最後戻ってね、とどめだけお見せしようかな。うん、元気力なしでも半分近く削れましたね。さあ戻りましょう。はい、最後ね、今刻んでるんですけど、あと一発のところまで来たかな。はい、じゃあ行きましょう。元気力ね、16個だけですね。21個スタートなので5個使っちゃいましたね。結構使う。6発か、5個だから。いやー、やっぱ元気ドリンクたくさん必要ですね。困ったな。まあ10で刻んで、足りないかな火力。ミッションが来てくれたらクリアできるかな。これはチャレンジしましょうか。低め。あんま意味ないな。さあギリギリいけるかな。ミッション来てくれたから、まあ、刻んでもね1万近く火力が。あ、失敗した。届かねえ。あ、ギリギリ火力足りねえかな。でもミッションがあるからいけるかな。さあレッツラゴー。よいしょ、いいね。ああ、よかった。ということで藤井奈々を倒すことができましたね。でもさっきも言ったけど5個も使っちゃったんでね、5個、21個だったのが16個になっちゃったんで、ちょっとね、まあ10までやるにはまた貯めないといけないですかね。はい、ということで、うん、なかなかあれだね。7までね行ったんで、このトーマンジコイン回しましょう。で一応ね、まあこれもいるのかな。ワイポイントあるね。まあ今回ね12まで倒したいんで、これが欲しいからね、あとこれもなので頑張りたいね。さあじゃあ最後回して終わりしましょう。レベル上げどうすかな。ガシャの中身でコインの中身がね一応見えることができて、あった、今回早く見つけた。ここね Z 以上ガシャになってますね。バチケイスケ持ってないのか。あれがいいな、クロックレディとか種族効果アップとか、あとプニクローニとかみたいなやつとかね。プニプニカチカチかレジェンドだな。天才レジェンドね。はい、行きましょう。まあ無駄に使ってないけど、今回先に使ってあげたいね。トーマンコイン、トーマンジコイン、幸運の予感でウィッス。おお、おう、ノー。これ持ってないんだ。
これでもなんかおはじきかゴルフの時の特攻ですね。今回の聴覚性花垣竹道に相当する特攻だった気がしますね。はい、じゃあ今回こんな感じにしましょう。ちょっと8、9、10は一気にやりたいと思いますが、キュービシャドウか。あ、しかも将棋キュービシャドウだね。うん、8、9、10一気にやってね。何個いるんだろうな。はい、ちょっとまたね、ちょっとヒットポイント計算して、火力計算して、とりあえず次は8、9、10頑張ってやっていきたいと思います。はい、じゃあ今回こんな感じです。最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。それではね、マイキーが8日までだな。なるほどね。はい、じゃあすみません、またお会いしましょう。さよなら。タイフードフェスティバルは6月だね。ゴールデンウィークじゃないんだな。